変数分解チャレンジいきます。4617、4617。さあ、素因数分解ですよ。はい、どうするか。これは、何で割れるんでしょうか。9で割れるか。9で割れますね。はい、9で割る。5区45、3区27、513。まだ9で割れる。お、これ意外と楽。5区45、7区63。まだ3で割れる。ということで、3の5乗かける19と、このように素因数分解できます。また別の動画もぜひご視聴ください。